は12月12日夜7時半でございます。今日はですね、愛犬の診察で採血、定検査です。少し数値が良くなってました。嬉しいです。このまま引き続き様子見たいと思います。その後は私の、整形外科に行きまして、首を牽引してきました。いいということで血圧を測りたいと思います。はい、スタート。はい、上が124、下が73、脈拍75です。はい、正常値ですね。先ほどちょっとお酒飲んだのと、明日頃の注射を打ってますんで、脈拍がちょっと高いです。今日一日お疲れ様でした。おやすみなさい。